踊ってクリボーさん。いいよ。アイアン三日坊主スペシャリスト。 Only 3 days Only 3 days 123 123 Only 3 days Only 3 days 123 123元から飽き性熱してもすぐ冷める興味が移る最先端にいたいの新作に目がないそんな自分が嫌じゃない目移りしちゃうわ目移りしちゃうわ今まで様々な習い事をしてきましたけれどもヨガ、そろばん、ボルダリング、空手、キックボクシングこれはほんの氷山の一角ですけれどもどれも3日も続きませんでしたねミミミミミカボズミミミミミカボズ金大会契約解消ミミミミミカボズミミミミミカボズ金大会契約解消 Only 3 days Only 3 days 123 123 Only 3 days Only 3 days 123 123誰も縛れない身軽が一番まるで渡り鳥季節が巡るように時代も移る興味も変わる常に新しい自分でいたい常に新しい自分でいるためには常に新しいものに触れ続けることが大切でしょタペストリー、家庭菜園、社交ダンス、料理教室世界は面白いことで溢れてますからね3日もやれば十分ですねミミミミミカボズミミミミミカボズ金大会契約解消ミミミミミカボズミミミミミカボズ金大会契約解消また三日坊主かどうして続かない本当は続けたい見放だけなんて僕のこと分かってないワクワクしたいのドキドキ欲しいでしょ見放あなたじゃこの気持ち分かりこないミミミミミカボズミミミミミカボズ金大会契約解消ミミミミミカボズミミミミカボズ金大会契約解消また見てね。